大きないびきの後、ピタッと静かになってまたガガーッと再開する。この静かな間、実は呼吸が止まってます。睡眠時無呼吸の人は一晩に何十回も呼吸が止まります。脳はその度にプチ覚醒。放置すると血圧、糖尿病、心筋梗塞のリスクが上がります。いびきは騒音問題じゃなく血管の問題です。チェックは3つ。日中の眠気が強い。起床時に頭痛がする。夜間のトイレ。2つ当てはまったら検査をしましょう。自宅で寝るだけで検査ができます。家族に寝ている時の様子、聞いたことありますか？